皆さんこんにちは。埼玉県吉川市市長の中原茂人です。今回映画恵みへの誓いクラウドファンディングがスタートしました。ぜひ皆さんのご協力をお願いいたします。恵みさんが拉致されたのは13歳の時、家族みんなでお父様の誕生日会を行った次の日でした。私たちの子供も皆同じぐらいの年齢です。そう考えると非常に胸が痛みます。これは国家的な犯罪です。今日本人で約900名が北朝鮮に拉致された可能性があると言われています。最後の一人の救出までぜひ皆さんのお力を与えていただきたいと思います。よろしくお願いいたします。めぐみはいつも明るく愛らしい楽しい性格の子供でした。随分になるね。そうですね、随分になります。この事件は本来全マスコミ全国民が声を上げなあかん問題や思ってます。ご自分の愛する家族が拉致をされたと知った時に皆さんはどのような気持ちになるでしょうか。どうか自分のこととして考えてください。懐かしいわ、この瀬戸内の会話。徹夜、博也、そしてめぐみ、みんなで来たね。元気だったな。横田めぐみさんが13歳で拉致されてから42年、この国家犯罪を描いた日本映画は未だ一本も存在しない。